例のおかしげな牡蠣なんですけど、コメントで問い合わせた方がいいですよっていうのがあったので、私もちょっとね、問い合わせようかなと思いつつ面倒だからなと思って問い合わせなかったんですけど、やっぱり誰が考えても問い合わせた方がいいということで、ふるさと納税の自治体の方に問い合わせた結果、送られてきたのが、正真正銘、今度こそ本当のふるさと納税品です。じゃじゃん。ついてきた紙は相変わらず「夏木」って書いてない同じ紙がついてきましたね。前回見た紙と同じです。漢字の中身ですが、立派。これはさすがに 400g 以上あるでしょう。立派立派。これがちゃんとタグ付きの本物の夏木ですよ。今度はちゃんと柿ナイフもついてます。普通当たり前のことなんですけどね。一応重さ測ります。ブランドのタグがちゃんとついたナツキを置く。 578g。 おお、いいねいいね。 489g、 482g、 だいたい 500g 前後ですね。これが正真正銘の正しいナツキです。これから牡蠣を開けて食べていきます。ちょっと夜になっちゃうけどね、まだ仕事があるので。今年の岩牡蠣、あれで終わりにならなくてよかった。やっと牡蠣ナイフついてきましたけど、ダイソーの牡蠣ナイフの方が使いやすいっていうか立派なので、ダイソーの牡蠣ナイフといつものトンカチと手を怪我しないように軍手、いつもの3点セットで開けちゃいます。さすがに岩牡蠣だから相変わらず岩牡蠣は剥くの難しいぞということで、最初から素直にトンカチでいこう。これは鳥海山、秋田県由利本荘市のお酒です。ちょっと手に入りましたので、美味しい牡蠣と美味しい日本酒。開きました。はい、今日は夜遅くまでお仕事お疲れ様でした。はい。キリッとした香りだね。いや、これは水のように飲んじゃうやつだ。めっちゃ水で飲んじゃうやつだ。どういう意味でしょうか。水のように飲んでしまう。美味しいとかまずいとか、どっちって言われたら美味しいけど、日本酒じゃない。日本酒でしょ。飲みやすいって言うと、なんか言葉が軽いからあんまり言いたくないんだけど、日本酒を味わえるでしょ。日本酒だっていう気がする。甘さがないんだよね。ただし、キリッとしてるんだもん。ただね、辛すぎるやつってあるじゃない。それも違うでしょ。違うでしょ。キリッとしてるって言葉で表現夏して。向き？夏だ。夏が来たって味だね。夏ですので、ほっとくとさ、これ一人で一本飲んじゃうやつだ。いやいや、これ結構高いので、明日も半分飲みます。え？ もうない。やっと閉まってください。ええ、やっと来た本物の夏木ですね。もう食べまー。奥様さっきね、もうポッカレモンかけたんだよかね。けたんです。私じゃあね、1食べ個る気満々なんです。3個入りだから、これどう大きい方が奥様ね。じゃあこのポッカレモンが染み込む間に、私は普通の何も味のついてない方を。奥様どうです？いや、これミルクっていう感じ。かなり久しぶりにこんな美味しいミルクっていう感じのを食べました。殻がなかなか入ってくるけどね。美味しい美味しい。よかっあ、これはた。素直に美味しいと言える。よかった、美味しいのに当たって。いや、あの時ね、すぐに
あのふるさと納税の市町村に電話しようかと思ったんだけど、めんどくさいからいいやと思ってしなかったの。だけどコメントの方でした方がいいですよっていうのがあったから、アドバイスしてくれた人がいたんでしょ、うん、それでやって正解でした。ありがとうございます。やっぱりふるさと納税変なのが来たらちゃんと電話した方がいいですね。アドバイスくださった方ありがとうございました。やっと今年納得のいく岩牡蠣が食べられましたね。これが最後なんで、もう時期的にも自治体の方に電話して、でその時の話だと自治体の方からその業者さんに電話したらしいんですよ、事実確認のために。そしたらそれは間違って送りましたっていうことで、で間違って送ったけど、なんかそれはね、これ3個で1万円なのね、 400g 以上のふるさと納税がね、うん、だけどその事業者さん曰くふるさと納税なのかなんか知らないけど、夏木のその 400g 以上じゃないけど夏木の10個入りで2万円の品だっていうのよ。でその2万円の品はタグをつけないで出すことになってたとかって苦しい言い訳をしてるんだけど、まあ本当かもしれないけど私は知らない。無事正しいものが届きました。そうね、うん、2万円だからって言われてもなんかありがたくもなんともないよ。ミルクたっぷり正真正銘本物の夏木です。よかったよかった、うん、めでたしめでたし、マジうま。ちなみに私ちょっとね出先に行ってまして、そちらで岩牡蠣をあるお寿司屋さんで1個、スーパーで売っていたちゃんとあの有名な牡蠣なんですけど、スーパーで売ってたのでそれを1個買ってきました。お寿司屋さんで食べた岩牡蠣は800円、1個800円だったんだけど、なんのっぺらぼうみたいな感じで、これ牡蠣って言わないんじゃないっていう、でも見た目は綺麗だった、見た目はお寿司屋さんで出してくれたから見た目は綺麗だったんだけど、のっぺらぼうみたいで何の味もしないで、スーパーで買ってきたのは大きなの1個買ってきて一生懸命開けて食べましたが、それはしょっぱくて、過去に私はそこでその地元に行って美味しい岩牡蠣を何回も食べたことあるって非常に美味しいところなんですが、それはスーパーで買ったらしょっぱくて何にも美味しくなかった。不作だったのかな。うん、おかしいな、今年の牡蠣はおかしいのかな。でもそれ言ったら去年も私たちおかしいな不作だなって言ってたよ最近は毎年不作かもこれ夏木開けるの結構苦労したけど大変でした。昨日見てたらなんか5個入りで開けた貝をね開けて送ってくれるふるさと納税もあるみたいなんで、そちらにしましょう。来年はそっちにしよう。これ大変、ただものじゃないからね、この開けにくさ。さすがに岩牡蠣、さすがに岩牡蠣の、さすがに岩牡蠣の王様なかなかね食べさせてくれない、ね、私たちは頑張りましたけど、これはやっぱりプリで、プロ？プリ？プリじゃない。プリ、もう私も酔っ払いました。プロの方が当ててたのを美味しくいただきましょう、来年は。そうしよう。うん、無事にふるさと納税リベンジしましたの巻終了です。また来年、注文するかもね。しない。